ベルアップだ。力がみなぎってくるな。はあ、見かけ倒しだったな。ねえお姉ちゃん、このロボット解体してもいいかな。いいけど散らかしちゃダメだからね。うん、わかった。どこから解体しようかな。やっぱり胸部からかな。それとも頭？けど足から順番にってのもいいよね。戦闘後第一声が解体ってのもすごいな。メカオタのところがレプギア唯一の個性みたいなものだからね。レプギア、転送装置のコアパーツの代用品発見しちゃった。本当？じゃあ転送装置が直せるんだね。うわーい、やった。そうだ、他にも何か掘り出し物があるかも。他の場所も分解してみようっと。遊びに来たはずが飛んだ拾い物だったな。だな、ギアッチも元気になったし来てよかったぜ。これでやっと元の世界に帰れるぞ。けどこっちの世界に来ている間に仕事が溜まってると思うと、すがに僕ごとを言うイースの姿が目に浮かぶよ。それはこういった姿ですか？そうそう、そんな感じで。ちょうど修理が終わったからインスンさんに連絡をしたところだったんです。ようやくお二人が戻ってこれると思って期待して通信を受けたら、まさかネプテューヌさんが私に対する口を聞くことになるの。ご希望でしたらこちらはネプギアさんと私に任せて、このままずっとそちらの世界にいてもいいんですよ。やだなインスン、あれが私の本音なわけないじゃん。ほら、今プラネテューヌで流行りのネプリカンジョークってやつだよ。なんですかネプリカンジョークって。まあいいでしょう、お説教するにもまずは帰ってきてもらえませんと。さて、装置が治ったとなると次はどうエネルギー問題を解決するかだね。それならこいつらは使えないのか？これってシアクリスタルですよね。そんな貴重なもの使えませんよ。そうだよ、それがなきゃうずめは女神化できないんだよ。大丈夫だって、ネプッチたちのおかげでデカブツは倒せたし、あとはポットでの紫ババアだけだろ。それに少しとはいえモンスターからシェアを得られるようになったんだ。今さらこんなに必要ねえよ。必要になったらなったでまた集めればいいだけだしな。いいだろフミオ。ああ、それがいい、俺も賛成だ。ありがとう娘。娘のことは絶対忘れないからね。ああ、俺もだ。ネプッチたちのことは絶対忘れない。ではネプギアさん、私の指定する座標をエネギアに入力してください。後の受験管転送の制御は私が行います。あの、インスンさん、帰るの、もうちょっとだけ待ってもらえませんか？突然何を言い出すんですか、ネプギアさん。まさかネプテューヌ
ルさんの怠け癖がネプギアさんにまで移ってしまっただろうって。真面目なネプギアさんだけが救いだったのに、ネプギアさんがネプチューンに参加してしまっては歴代の女神様たちに合わせる顔がありません。あれ、もしかして私ディスられてる？いえ、私はただ娘さんのお手伝いを最後までしてから帰りたいんです。娘さん、私あなたを最後までお手伝いします。だからマジコンヌを倒して全部解決したら一緒に私たちの世界に来ませんか？そこならお姉ちゃんもいるし、美味しい食べ物だってゲームだってあります。だから一緒に行きませんか？プッチといい、ギアッチといい、ほんとこの姉妹は優しいんだな。ありがとよ、ギアッチ。じゃあ、お前の気持ちは嬉しいけど、ごめん、一緒にはいけねえ。どうしてですか？こんな誰もいない世界に一人ぼっちだなんて寂しすぎます。こんな世界だからだ。それに何が起こるか分かったもんじゃねえ。だから帰れるうちに帰りな。そんな、なんだこの音は？これはおそらく外からのようだ。モンスターどもよ、こんな建物壊してしまえ。私の計画を邪魔した者たちを逃してたまるものか。ちやっぱりてめえ、せっかくネペギアとウズメのいいシーンだったのに、どうしてぶち壊しにしちゃうかな。あの真面目でシリアスなシーンをいつ私の渾身のギャグでブレイクしてやろうかと思ってずっとタイミングを見計らってたのに。言っておくけど、シリアスブレイカーの二つ名はマザコングにはあげないんだからね。誰がマザコングか。それにシリアスブレイカーなどそんな不名誉な二つ名などいらん。じゃあ目的は何なのさ。もしかして私から主役の座を奪う気？新次元デストロイヤーマジェコンヌか。貴様を倒して主役の座を奪うのも悪くはないな。ネギだ、新次元デストロイヤーマジコンヌーだってさ。ブブブブー。ダメだよお姉ちゃん、本人は真面目なんだから笑っちゃう。けど今時デストロイはないだろ。デストロイはきっと本人は会社を名乗りたかったんだろう。うるせえ！いちいち上げ足を取りおって許さんぞ貴様ら。キャー！責任して恥ずかしがってるマジッチ、かわいい。お姉ちゃんそろそろやめてあげなよ。あの手の痛い人って切れると何をするかわからないんだよ。その通りだ。いい年してあの見た目、まさに見える嫌いと言えよ。最近の若者以上に切れたら何をするか分かったもんじゃない。デリケートに扱わねば。貴様ら、よくも人のことを好きかって言ってくれたな。今日は邪魔をして貴様らを絶望のどん底に突き落とすつもりだけだったが、気分が変わった。今すぐに始末してやる。絶望のどん底、絶望のどん底だってさ。私ゲーム以外で使う人初
初めて見たよ。おかしい。どうやらネプッチの煽りも大概だが、おばさんの煽り体制のなさも問題のようだ。貴様、これ以上の侮辱は許さんぞ。行け、モンスターたちよ。魚類の誇りのためにも勝たせてもらおう。全部終わらせる。今日は嫌がれ。どうした貴様らの実力はこの程度か。数が多すぎる。一旦建物の中に逃げるんだ。あんなポットでのやつに背中を見せろってのか。そん娘、落ち着くんだ。あいつの目的は転送装置を破壊してネプッチたちをこの世界から出さないこと。だから正直に戦わなくてもネプッチたちさえ逃がせば俺たちの勝ちだ。なるほどな。そういうことならさっさと切り上げだ。ネプッチ、ギアッチ、撤収だ。早く転送施設に入れ。ネプー！え、けどまだモンスターが。作戦変更だ。詳しくは後で話す。今は早く中に入るんだ。これなら当分は入ってこれないだろう。もう最後の最後であんな大軍を引き連れて襲撃してくるなんて、あのおばさん性格悪すぎだよ。けどあんなにいるのにどうすれば。何、ギアッチが気にすることはねえよ。今からお前らを転送する。早く装置に入ってくれ。いやいやいや、ダメだって。あんな大軍がいるのに置いていけないよ。大丈夫だ。デカブツに比べれば数が多いだけの雑魚なんざ大したことないさ。どうやら扉が破られたようだね。時間がない。二人とも転送装置。それなら準備は整っています。皆さんの状況はこちらでもエヌギア経由で把握しています。よし、二人とも入ったな。まさかこんなに慌ただしいお別れになるとは思ってもいなかったが。娘こそ無理しちゃダメだよ。ああ、お前らが行ったら適当に逃げるさ。小娘ども、もう来やがったか。じゃあな、ネプチン、ギアッチ。それでは転送始めます。チュ、今からでは止められんか。ならば貴様だけでも死ぬ。娘さん、危ない。な、ちょ、ネプギア、ネプギア。
次元に到着。浮かれてる場合じゃないよ。いいぜ、大変だよ。デスギアが。あれ、キース、おかしいな。いつもなら開口一番に形式上のお帰りなさいとお説教のコンボが飛んでくるはずなんだけど。帰ってこれて何よりです。私のことなんかどうでもいいよ。それより今はイースンだよ。どうしちゃったのさ。お恥ずかしながら少々スペック以上のことを頑張ってしまい、イースン、そこまでして私たちのことを。ところでネプキア、ショートして故障。どうしよう。ちょっとネプコ、何帰ってくるなり騒いでるのよ。心配してたんだから挨拶くらいしに来なさいよね。アイちゃん、ナイスタイミングだよ。ちなみにこの子はアイちゃん、ここプラネテューヌの諜報員にして私の昔からのお友達なんだ。ちょっと何よ、気持ち悪い。そんなに私に会いたかったの？アイちゃん！こらこら、だから泣かないの。そして、鼻水くっつけるな。だって、だって、イースだ！イストワール様が？イストワール様？ちょっとネプコ、これは一体どういうことなの？それが、カクカクしかじかの。カクカクうまうまなわけね。おお、さすがアイちゃん、これで通じるとは心の友よ。心の友かどうかはこの際どうでもいいとして、今はイストワール様をどうにかしましょう。ネプコ、イストワール様を運ぶの手伝ってちょうだい。さて、ひとまず寝かせたけど、これは困ったことになったわね。コンパを呼んだけど、果たしてイストワール様に私たちと同じ治療が効くかどうかね。お待たせです、アイちゃん。そしてネプネプ、お帰りなさいです。コンパ、久しぶりって、あれ、もしかしてあんまり私のこと心配してない？ネプネプが黙ってどこかに行くのは今に始まったことじゃないですから。どうせ今回もひょっこり帰ってくると思ってたです。ああ、うん、なんだろう、これ信用されてるんだか雑に扱われてるんだか微妙な反応。この子はコンパ、アイちゃんと一緒で私のお友達なんだ。職業はまだ新人だけどナースで、公立の病院に勤務してるんだ。急に呼び出して悪かったわね。アイちゃんの頼みならこのくらいお安いご用です。久しぶりにネプネプにも会いたかったですし。早速だけどイストワール様を見てくれるかしら。状態はさっきメールで伝えた時と変わってないわ。説明書って、さすがにそんなものはないんじゃないかしら。そうそう、カレン
じゃないんだから、取り扱い説明書なんて。あるよ、取り扱い説明書あるよ。本当にあるのね。うん、確か前にイーサンが取り扱い説明書がどうこうって言ってたのを覚えて。